ホサプリド、これもまあ胃腸の機能を高める薬です。それから総合ビタミン、タウリン、まあ、タウリンはちょっと肝臓を元気にするサプリメントですね。それからブドウ糖、ちょっと甘くして飲みやすくします。あとはちょっと免疫力を高めるためにね、プロバイオティクス、聞いたことあります？ないですか？あのヨーグルトがよく書いてありますね。腸の善玉菌で、腸の善玉菌を補ってあげて、腸の環境が良くなると自分で治す力が高まってきます。免疫力が高まってきます。それからあとはアガリクス、アガリクスというのはキノコなんですけど、キノコ類にはベータグルカンというタンパク質が入っているんですね。で、こうアガリクスはたくさん入っているんですけども、このベータグルカンも免疫力を高めます。あとはスーパーソフィア、まあ、乳酸菌が作り出す物質で、これも免疫力を高めています。そんだけが A に入っています。だから最低2回だけど、でこれも出しますけど、点眼は3回以上やってます。だからもし3回やれれば点眼するために飲ませるし、4回やれれば4回点眼点鼻して飲ませる。それともう一個の薬は、これは1日1回一滴で1日1回でも、今日だけは私今飲ませますけども、毎回夜飲ませてください一応ね。でこれにはフィロコキシブ、中田さんちょっと鳥さんチェックして、消炎鎮痛剤、それからあと総合ビタミンとブドウ糖をこちらにも入れてきますね。これそれからあと水に入れる薬、よし大丈夫だったらいいよ、こっちインキュベーターにいい、こっちにちょっと移します。ARPRG もちょっと出しておいてね。でこっちは直接飲ませる薬で有効期限があります。今日から1週間です。でどちらの薬も冷蔵庫に入れてください。今度もう1個こちらの薬は水に入れる。これは冷蔵庫保存しておいてもらえばなくなるまで使ってもらっていいです。でこの色の濃いやつね、赤いやつにはビタミンの A とか D とか E が入っています。特に食事で不足しがちな A、D ですね。それとあと何が入ってたっけ、ヨードだ。ほんの少量のヨードが入っています。でこれがその炎の予防になります。あと甲状腺の病気の予防にもなります。あ、でこそうか、これはあの脂溶性ビタミンですね。この黄色い方、これはビタミンの C とか B、 いわゆる水溶性のビタミンが入ってます。で水に入れるけど、水は1日2回変えると、ビタミンが入っていると水が傷みやすいんで最低2回は変えてください。これは他の子にも飲ませていいです。だからちょっと多めに作っといて、薄い方がいいから最初は、でこの子とこの子に分ける。一つと、あとはなんだ、これあとそうだ、観察表も一回ごめんなさい。でこの観察表の結構ね、環境で治療になるんですよ。だから温度をね、温度差がつかん環境にしてほしい。で今この中に入れてるのは、治療の時にはもう30度ぐらいにしちゃうんですよ。で湿度を 50% ぐらいにしちゃうんです。で酸素でもお家で酸素はないから、ないにしても暖かくてちょっと湿気がある環境を作ってあげた方がいいですね。だから温めると、でよくやる方法は、鳥かごが入るぐらいの箱を用意してもらう。段ボールか発泡スチロールがあればそれが一番いいけど、ちょっとこういう箱を用意して、発泡スチロールの箱がな、でこの中に鳥かごを入れると。
で、中見えないからくり抜いて窓作って、ここは首が入るから中が見えるようにしといて、空気穴をちっちゃな穴をちょっと開けといて完全密閉です。で、それでなおかつこの鳥かごと箱の間にこの回路とか、あの床暖房の方がいいんで、あのヒーターマット、薄い鳥用の薄っぺらいそういうヒーターマットがあればいいです。ライトより ランプよりも床暖がいいです。多分こうやって密閉してちょっと、ね、回路とかそういう床暖があるとこの中30度ぐらいになると思いますから。であとは乾燥しんようにちょっと湿気をね、タオルをちょっと湿らせて置いておくとかすると30度で 50% ぐらい。ちょっと22度とかあったね、寒かったかもしれない、いや元気な子は22でいいんです。元気な子は22でいいんだけど、1日の中の温度差が激しいと体調を崩す子いるんですよ。だから他の子たちもなるかもしれないから、あのビタミン剤はやってくださいね。で、他のというところかな。ここまでのところで質問あります？特にないですか。で、あとはちょっと